雰囲気は最高ですけどね。今日から車出勤できます。ガレージ開放されてますよ。川の雰囲気もいいんですけど、魚がね、いてるんかいてないんか、数が少ないと思います。まだベートが動いてないような感じですけどね。鳥は山盛ります。よいしょ。ちょっとこれで遊びます。筋が切れそうって切れてるんですけど、ウーが来てますわ、ウーが。昼からはちょっと荒れてます。
沈み虫で沖狙います。